おはよう、伊達くん。待ってたわよ。紹介するわ。幼なじみのマリオくんよ。たまに寂しくなった時、話を聞いてもらってるの。やあ、僕の名前はマリオ。よろしくね。喋った。そのボールを見ると、高校の頃の彼氏を思い出すのよね。タヌキのあそこの川って、広げると8畳ぐらいになるって本当かしら？知らんが。マトリョーシカってボスみたいだよな。表向きの姿の中に別のボスがいて、その中にもまた別のボスがいて、どこまで行っても本当のボスにたどり着くことはできない。マトリョーシカには終わりがあるじゃない。最後に出てくるのは赤ん坊みたいにちっちゃなやつで、それが本当の私よ。全長390mm、全幅224mm、全高136mm、車体重量832g、前後ともにフリクションダンパーを搭載した電動ラジコンカーよ。なんでそんなに詳しいんだよ。昔ラジコンカーのレースクイーンをやってたから。このペルシャ絨毯高かったのよ。いくらしたんだ？5億円。小学生かよ。私の人生にコーヒーは欠かせないわ。私、黒くてツヤツヤしてるものが大好きなの。かぼちゃのお面をかぼっちゃおう。ちょっと言ってみただけよ。こんなもんがここに。核戦争になってここに閉じ込められても退屈しないようにと思って。たまにストレスがたまった時にそれを打ち鳴らして発散してるの。知ってる。フロア中に響き渡ってるからな。全員私の旦那よ。はいはい。
あのツリー昔からずっとあのままだよな。だってクリスマスは毎年やってくるでしょ。その度に出したり片付けたりするのめんどくさいじゃない。それは亡くなったおじいちゃんのデスマスクよ。顔でかっ。その時計、電池が切れちゃって針が止まったままなの。なんだか私と伊達くんみたいね。どういう意味だ。さあどういう意味かしら。昔シュプールってペンションで殺人事件が起こったの知ってる？ここをどこだと思ってるの？東京都千代田区霞ヶ関にある警察総合庁舎の地下よ。深さ30メートルのところにある地下6階のフロアだからな。窓が一つもないから息苦しいのよ。殺風景で殺伐としてて。だからこうしてせめて身の回りの景色だけでも賑やかに。お祭りみたいで楽しいでしょ。なあ、昨日言ってた事件について教えてくれないか。あの6年前に起こったっていう。ああ、その件については忘れてもらえる？あ、久しぶりに現場に行ったもんだからちょっとテンション上がっちゃって、それでうっかり口を滑らせちゃったのよね。そんなこと言われたらますます聞きたくなるだろうが。とにかく6年前の事件と今回の事件は何の関係もないのよ。関係ないことないだろう。ゆうべ模倣犯かもって言ってたじゃないか。そう、そこがポイントよ。模倣犯かもしれないのであって同一犯ってわけじゃないの。同じ犯人である可能性はゼロ、 2000% ありえない。だからあなたは過去の事件について知る必要はないってわけ。納得いかないな。言ってよ、お願いだから。悪いけど死んでも話せないわ。たとえ歌舞伎町のホストクラブでピンドリおごってくれてもね。なんでだよ。国家機密だからよ。そんなにヤバい山なのか。ええ、そう考えてもらって構わないわ。しつこい。それ以上詮索したらセクハラで訴えるからね。どこがセクハラなんだよ。じゃあ逆セクしてやるわ。望むところだ。で、お前今言おうとしただろ。してねえよ。いいからもうその件については触れないで。脱皮したてのホニャララばりにデリケートな問題なの。これは上官としての命令よ。いいわね。この私を誰だと思ってるの？警視庁の特殊捜査班アビスの指揮官であり、俺の直属の上司だ。名前は？そんなものは忘れた。6年前からボスと呼んでる。付き合い自体はもっと古いけどね。で、お前の名前と捜査状況と何の関係が？私のことをよく知ってるなら聞くまでもないんじゃない？特に進展はなしか。知ってるわ。あれからずっと喋ってないみたいね。どうやら失声症を患ってるらしい。今中央病院で医師の診察を受けてる。昨夜はずっと病院に？ああ、
一晩中付き添ってたんだ。まあ保護者みたいなもんだもんね。ただの同居人だ。いずれにせよ当分の間は事情聴取は難しそうね。何でもいいって言われてもね。だがそう、アイスピックについてはどうだ。水木が発見された時手に持っていた。一応製造元は特定できたわ。でも全国的に販売されてる商品だから購入者を絞り込むのは困難よ。そうか。ただあのアイスピックの形状とガイシャの体に残されていた歯槽はピタリと一致した。付着していた血液もガイシャのものと全く同じ。つまりあのアイスピックが凶器である可能性が高いと。そう考えてほぼ間違いないわね。あのアイスピックは水木が持っていた。指紋は水木のものしか検出されていない。状況だけを考えるなら容疑者として一番近いのは。バカな、ありえない。だったらさっさと彼女の容疑を晴らしてあげなさいよ。同居人なんでしょ。沖浦蓮司は捕まったか。今所轄の警察署で事情聴取を受けてるわ。もちろん容疑者ではなくただの参考人としてね。あいつ昨夜は何してたんだ。何度も電話をかけたのに出なかったんでしょ。ああ、所轄の方からもかけたみたいだけど同じだったそうよ。捕まったのは今朝になってから。で事情を説明して証拠の遺体の確認に来てもらって、その流れで今は事情聴取を。そうね、ガイシャの名波翔子、彼女に関する情報だったらデータベースに上がってるけど、あなたは特に見るまでもないでしょうし。最近の彼女のことはよく知らない。もう1年以上も会ってないんだ。とはいえ捜査班の誰よりも詳しいことに間違いはないでしょ。あなたをこの事件の担当にしたのはそれが理由だったりもするし。名波翔子、36歳、女性、目黒区在住。伊達とは5年前に沖浦蓮司を通じて知り合った。伊達と沖浦はいわゆる飲み友達であり、沖浦と翔子は当時婚姻関係にあった。子供は娘が1人、名前は水木だが、4年前に両者は離婚し、翔子は旧姓である名波を名乗るようになった。とりあえずこれだけ渡しておくわ。名波翔子の写真、聞き込みの時に必要になるでしょ。あなた携帯は持ってないんだしさ。園内から悲鳴が聞こえてきた。警察にそう通報してきた人物のことね。ああ、残念だけど正体はまだ。なんでわからないんだ。相手が名乗らなかったから。だが携帯の発信先を突き止めれば。それがね、公衆電話からだったのよ。どうして。残念、何かやましいことでもあったのか、もしくは事件に関わってるか。
オッス。オッスじゃねえよ。勝手に出てくるなって言ってんだろうが。別にいいじゃないか。ボスは知ってるわけだし。まあね。英語の愛は日本語で言うと私。私って一体何なんだろうな。フランスの詩人アルチュール・ランボーはこう言ったわ。私とは一人の他者である。どういう意味だ。さあね、自分で調べたら。なあ、俺の左目についてだな。今はそんなこと話してる場合じゃないでしょ。こいつの性格なんとかならないか。無理よ、私が作ったわけじゃないんだし。エンジニアのピュータに言ってくれる。だが指示を出したのはボスだろう。そうだけど、性格や言葉遣いまで指定したわけじゃないもの。ピュータの趣味なんじゃない。ところでボスにとって愛とは。ちょっと突然どうしたの。いいから教えてくれ。そうね。愛には見えず、AI には分からず、愛の中で生じるものかな。何よその反応。愛立ちなしね。お会いにくさま。何を言っている。お前の左目になってかれこれ5年。私を知らないわけがないだろ。嫌だ。命令だぞ。拒否する。そうだろう、よく言われる。かわいげのないやつめ。かわいいのかかわいくないのか、どっちなんだ。最初に言ったのは冗談だ。冗談にしては面白くないの。どこが面白いのか説明してくれ。最近ちょっと運動不足でな。ふざけてるのか。こいつの正式名称は AI ボール。アイボーって呼んでやってください。こいつの中にはとてつもなく優秀な人工知能が組み込まれています。現代におけるナノテクノロジーの粋を結集して作られた自律制御型の AI がね。思考の中枢を司っているのはウジャトシステムと呼ばれるメインプログラムです。さあ伊達さん、今日からこいつはパートナー。あなたの左のアイボールとなり、素晴らしい相棒にもなるでしょう。もう一度聞く。出てきた理由は何だ。ボスに報告したいことがあった。私に。そうだ、伊達に話してからボスに伝えてもらってもよかったのだが、それでは効率が悪い。二人同時に聞いてもらった方が時間の短縮につながる。結果的には大幅なタイムロスにつながってると思うが。だったら黙って聞け。通報者が誰なのか判明した。え、なんだと。通報に使われた公衆電話の場所は分かっていた。あの廃墟と化した遊園地ブルームパークの近くだ。そこで私は周辺にある監視カメラの映像を調べてみることにした。データベースにアクセスしたのね。そうだ、あの辺りは人通りが少ない。夜ともなればなおさら。通報があったのは午後9時過ぎのことだったが、その前後にそこを通ったのは一人だけだと分かった。画像解析の結果、その人物の顔が判明した。
警視庁のデータベースに登録されている総合だった。何者だ。松下太田、男性、24歳。住所をマップにプロットしておいたので確認してほしい。以上だ。伊達くん、分かってる。行くぞ相棒。了解だ。ああ、ごめんなさいね。まだ準備中なんですよ。いや、客じゃないんですよ。実は、こういうもんでね。まさかあの子が、うちの太田が何かしでかしたんじゃ。まあ、落ち着いてください。ちょっと話を聞きに来ただけですから。あなたは太田くんの…ええ、母親です。失礼ですが、お名前は？松下真由美と言います。真由美さん、話の前に一ついいですか？はあ。その包丁、どこかに置いてもらいたいんですが。あらやだ、すいません。大きなクラゲだな。どっからどう見ても椅子だろ。塩、胡椒、七味唐辛子と、それからこれは真由美の黒い汁って書いてある。母さん、いつもありがとう。そう刻まれている。その包丁、太田が小学生の頃、母の日にくれたものなんです。私、花柄が好きなもんですから、それで。それ以来、厨房に立つときはいつもその包丁を使ってて、私にとってはかけがえのない宝物。とっても大切な包丁なんですよ。見境ないよな。わー、なんだよいきなり。え、知らないのか。招き猫に向かって猫のモノマネをすると幸せが訪れるんだぞ。
あれでデジタル放送見られるのか？おそらく無理だろう。チューナーらしきものが見当たらない。お、あれはダークゾーンカルイマスのイルカちゃんのサインだな。誰だよそれ。黒田和明の頬肉を赤ワインで煮たやつか。何それ超怖い。泳ぐ扉か。それはスイミングドア。そのカレンダーかわいいでしょ。カレンダーなんちゃって。山田くんが持ってくるやつだな。ジジイかよ。そんな時計のことはほっとけー。なんちゃって。大丈夫なのかこの人。さあ、気になるんですか、その段ボール箱。さっき宅配便の人が届けてくれたんですよ。中には何が？あのろくでもないアイドルの魔女のグッズですよ。オータが頼んだんです。送り主はグレグレ商店。ネット通販の会社のようだ。品名は立体模型となってるな。伊達、段ボール箱の中を調べてみよう。いつものように X 線の機能を使うんだ。これは人物の立体模型、いわゆるフィギュアというやつだな。台座の部分に文字があるな。金属でできたアルファベット型のパーツだ。 X 線の透過性が低いため、こうしてはっきりと視認できる。 A セット。調べてみよう。少し待ってくれ。確か材料の買い出しにでも行ってるんじゃなかったかしら。いつものことですよ。私には何も言わずにふらりと行方をくらましちまうんですから。昨夜はひどい雨でしたね。雨？あ、そうですね。
この女性について何か心当たりは？さあ、見覚えはないですけど、誰なんです？いや、知らなければそれで。見ての通り粗末な定食屋ですよ。ただ自分で言うのもなんですが、これでも結構お客さんは多くてね、夫と二人で切り盛りしてるんですが、お昼時なんかもうてんてこまいで。妙だな。ん？この店は8年前に閉鎖された川崎地区の近くにある。したがって、いや、なんでもない。もう30年以上前のことですよ。夫と二人で借金をして始めたんです。当時はどこでも簡単にお金を貸してくれましたからね。それがあの子、最近変な事務所に入り浸ってるみたいで。事務所というのは？ほら、なんて言ったっけ、いかがわしい社会不適合者みたいな連中が集まってる。まさか暴力団の？いえいえ、とんでもない。太田はそんなところに出入りするような子じゃありませんよ。じゃあ。思い出しました、プロダクションです。芸能プロダクション。なんだったか知らね、最近物忘れがひどくて。女神がいるから。え？本人はそう言ってるんですよ、女神がいるからって。私からすりゃ魔女以外の何者でもないですけどね。魔女？ええ、魔女です。太田をたぶらかして金品を貢がせる、そこにある段ボールだって。あのテーブルの上の？そうです、あれこそまさに魔女に貢いだ証ですよ。ええ、その事務所に所属しているしょうもないアイドルですよ。名前は？名前、そんなもん覚えちゃいませんよ。私はあの女のことは魔女としか呼んでないんですから。プロダクションもタレントの名前もわからないんじゃ。さすがの私でもお手上げだ。だろうな。携帯？そう、携帯です。持ってるでしょ。私は額がなくてね、そんな横文字で言われてもさっぱり。いやいや、横文字じゃありませんよ、携帯電話のことです。携帯電話？伊達、その女に聞く必要はない。太田の携帯番号ならすでに調査済みだ。かけてくれ。何度もかけた、だが一向に繋がる気配はない。電源が入っていないか、電波の届かないところにいるようだ。やれやれ、墓場にでも埋められちまったかな。東京23区内での土葬は条例によって禁止されている。伊達、フィギュアの件だが、分かったぞ。 A セットとはアイドルの名前のようだ。ユニット名が？いや、違う、完全なる個人名だ。じゃあこのフィギュアはその A セットってやつの？おそらくそうだろう。所属事務所は？レムニスケイト。何？もう一度言う、レムニスケイトだ。沖浦の事務所じゃないか。そうだな。すみません、
もしかして太田くんが言ったのはレムニスケイトという名前の事務所じゃ。ああ、そうそう、それです、それ。相棒、車を店の前に回してくれ。了解だ。か、間違いない。松下太田だな。誰？警視庁の伊達だ。警察？はしゃぐくせ、そろそろ直したらどうだ。なあ相棒、今こいつをひっくり返したらどうなる？減俸処分だ。やめておこう。叩き壊してもいいか？賠償金を支払えるなら。くっそ、廃止ツールだな。高校？それはハイスクール。ただ、今割と忙しいんで。ゆうべ？とぼけんなよ。昨日の午後9時過ぎ、公衆電話から警察に通報しただろ。あの遊園地、ブルームパークから悲鳴が聞こえてきたって。さあ、何のことかな。署まで来てもらってもいいんだぞ。令状とかあるんですか？警察官職務執行法第2条3項、刑事訴訟に関する法律の規定によらない限り、
その意に反して警察署、派出所、もしくは駐在所に連行され答弁を強要されることはない。まあ待て、こんなところで面倒を起こせば懲戒処分は免れまい。じゃあどうするんだよ。私に考えがある。少し時間をくれ。だから待てと言っているだろうが。腹の虫が収まらん。薬の効果が消えたか。あ？いいから話を聞くんだ。太田の PC は今 Wi-Fi 経由でネットに接続されている。で、試しにハックしてみた。アセトンってのは A セットのことか。ファンの間ではそう呼ばれているらしい。でこのオータンってやつがオータか。その通り。だが他の3人の書き込みもオータが自分で入力している。え？つまり光学的タンパク繊維もポンポポンコも KG も全部太田のサブアカってことだ。太田は一方で A セットのことをディスりながらそれを自分自身で擁護してるんだよ。いわゆる自作自演、マッチポンプ、偽旗作戦というやつだな。哀れな男だ。おい、そこの哀れな男。なんだよ、やぶから棒に。 A セットにバラすぞ。何を？お前がトゥビッターで自作自演してることをだよ。ギグ！何のことかな。今ギクって言っただろうが。妙な言いがかりはやめてほしいな。名誉毀損で訴えますよ。光学的タンパク繊維もポンゴポンコも KG も全部お前のサブアカだ。なんでそれを。言っただろう、エスパーだって。さ、質問に答えてもらおうか。うわ、マジかよ。もう一度聞く。お前は昨日午後9時過ぎ、ブルームパークから悲鳴が聞こえてきたと警察に通報した。そうだな。うん。なんでブルームパークの近くにいた？それは。バラすぞ。おーい、みんな！あー、わかったわかった、話すよ、話せばいいんだろ。実は僕、ある女の子に誘われてブルームパークに行ったんだ。お前、あの園内に入ったのか。うん。で、その女の子ってのは。沖浦瑞希っていう小学6年生の子。なんだと。この事務所、レムニスケートの社長の娘なんだ。知ってるかな。知ってるも何も。出待ちだよ、アセトンちゃんの。出待ちって普通局とかスタジオとかライブハウスとかでするもんじゃないのか。ここは芸能プロダクションレムニスケートの自社ビル。中にはいくつかスタジオがあって、レコーディングとかネット配信の生放送とかもできたりするんだよ。今日はアセトンちゃん、ここでウェブラジオの収録を。自作自演も本当にひどいが、アットマークをつけて A セット本人に見せつけてただろ。だってそうしなきゃ僕が助けてるって気づいてもらえないじゃん。お前な、 A セットがあの書き込みを見てどれだけ傷つくかわからんのか。
でも最後にはみんなアセトンちゃんのファンになるような展開にしてるし。そういう問題じゃねえんだよ。ごめんなさい。もう二度とあんな真似はするなよ。いいな。ただの友達だよ。当たり前だ。何をそんなに怒ってるんだよ。どこで知り合った？ここだよ、このレムニスケートのロビー。みずきちゃんはアセトンちゃんの友達で、僕とアセトンちゃんが話してたところにおーいみたいな感じで駆け寄ってきて。いつのことだ？去年の9月だから、かれこれ1年以上の付き合いに。付き合いとか言うな。じゃあなんて言えばいいんだよ。みずきちゃんにはね、たまに僕の作品を見てもらったりもしてるんだ。作品？うん、実は僕こう見えてライトノベルの作家をしてて。ペンネームは？王道院王佐。伊達、今のは嘘だ。デビューしたプロの作家で、そんな名前のやつは一人もいない。なあ太田、嘘をつくのはやめてもらえないか。このエスパー様は何でもお見通しなんだよ。正確に言うと作家の卵かな。とにかくみずきちゃんには僕が書き上げた小説を読んでもらってて、ちょくちょくアドバイスなんかも受けたりして。小6の子かな。みずきちゃんの指摘結構的確なんだよ。多分編集者の才能があるんだと思う。確か夜の8時10分ぐらいだったかな、みずきちゃんから電話があったんだ。一緒にブルームパークに行ってほしいって。みずきちゃん多分怖かったんだと思う。ほらあそこって廃墟みたいになってるでしょ。だから一番頼りになる僕を誘って。どうしてブルームパークに？ナイルが届いたんだって、みずきちゃんの携帯に。ナイルとはスマートフォンやタブレット、PC などで利用できるメッセンジャーアプリのことだ。内容は？ちゃんとは聞いてないけど、今すぐブルームパークのメリーゴーランドのところに来いって。送ってきたのは誰だ？さあよくわからないんだ。とにかく絶対に行かなきゃいけないんだってみずきちゃんそう言ってて。その後は？みずきちゃんと待ち合わせして一緒に園内に。お前一人で逃げ出したのか？小6の女の子を置き去りにして。仕方がないだろ、人はパニックに陥るとわけのわからない行動を取っちゃうものなんだ。ほら火事の時に枕を持って逃げ出したりとか。お前ってほんと最低だな。あーやっぱりね、そう言うと思ったよ。だから言いたくなかったんだ。通報の時に名乗らなかったのも、最初にとぼけて見せたのも、それを隠したかったからか。すぐにバレるとは思わなかったのか。瑞希が話したら一発でアウトだろうが。瑞希ちゃんは言わないと思ったんだ。なんで？夜中に僕みたいなやつと一緒にいたって分かったら同居人に叱られるってそう言ってたから。最初はもちろん携帯からかけようと思ったよ。でもドキドキして怖くて手がガタガタと震えちゃってて、しかも夕べはひどい雨だったでしょ。それで手を滑らせて携帯を落としたのか。うん、水たまりの中に。相棒、太田の携帯の最終アクセスポイントはブルームパークの近くだ。時刻は夕べの9時過ぎ。それ以降電源は一度も入っていない。どうやら信じても良さそうだな。
セトンちゃん。あなたは警視庁の伊達さん。昨夜の件で僕に話を聞きに来たんだ。ってことは刑事さん？嘘、私本物の刑事さんに会うのって初めて。伊達、血中のアドレナリン濃度が増加している。どうかしたのか？いや、なんでもない。あ、聞きましたよ。オータンがブルームパークで見た死体のことですよね。アセトンちゃん！お前警察には黙ってたのにどうして？非日常的な事象の体験談は誰かの興味を引きつけるには格好の餌となる。おそらくオータは彼女を釣るために人の死をネタにして。あ、事件のことについてはオータに聞く前から知ってましたけど。なんで？だってテレビでもネットでも今その話題で持ちきりじゃないですか。それで今朝ウォーターに会った時その話をしてみたら、実は僕その死体見ちゃったんだよねって。この女性が誰か知ってるな。うん、昨夜ブルームパークで見たあの人でしょ。名前はナダミ翔子。ネットのニュースで見たんだ。もしかしてお前、彼女の子供が誰なのか知らないのか？え、子供がいるのこの人？私も知りませんでした。どうやら二人は翔子が瑞希の母親だとは気づいていないようだな。名字が違うからか。翔子はナダミで、瑞希は沖浦。翔子が沖浦蓮樹の前妻だったこともまだ報道されてないしな。アセトンちゃんはいつ見ても本当に可愛いな。あ、可愛い可愛い。可愛すぎて体中のカルシウムが溶け出しちゃいそうだよ。ねえ、伊達さんもそう思うでしょ？お前さっき会ったばっかりなのにやけに慣れ慣れしいな。それは多分アセトンちゃんの愛のオーラがこの辺り一帯の空気を包み込んでるからだよ。アセトンちゃんを見てるとさ、なんかこう頭の中がふわーってなって、細かいことはどうでもよくなってきちゃうんだよね。一つ確認させてくれ。君が A セットということで間違いないな。ポッカポカ、フトンスイトンアセトンちゃん、ウヤマオオトンプラトンアセトンちゃん、破壊力500メガトンアセトンちゃん。ネット界の揮発性溶媒アセトンこと A セットです。伊達、ここは磁場が乱れている。早急に退散すべきだ。それって沖浦瑞希ちゃんのことですよね？だとしたら本当です。この事務所の社長沖浦蓮樹って言うんですけど、瑞希ちゃんはその娘さんで、たまにここにも遊びに来ることがあって。
それで知り合いに？まあ他にもいろいろと理由はあったりするんですけど、基本的にはそんな感じです。ってことは高三か。はい。伊達、手を出したりするなよ。バカ、誰がこんなクソガキなんか。え？ああすまん、太田のことだよ。僕がどうかした？どんな関係って言われても、女神と召喚獣みたいな関係だよ。召喚獣？アセトンちゃんがピンチになったらいつでもどこでも駆けつけて必ず守ってあげるんだ。でも召喚獣っていうよりは正義のヒーローじゃない？オータン、私がネットで叩かれてるといつも助けてくれるから。やめてよ、なんか照れちゃうな。こいつ、ああそうだ、いいことを教えてやろう。あのトゥビッターの書き込みについてだが。オータ、今日からお前は召喚獣、俺にも仕えてもらおう。いいな？分かったよ。伊達、これ以上二人と話していても仕方がない。我々の目的は名波翔子を殺した犯人を見つけ出すことだ。分かってる、もう一度現場に行ってみよう。二人とも、それじゃあな。どこ行くんですか？現場だ、昨夜死体が発見された。じゃあ私も行きます。あ？一緒に連れてってください。なんでだよ。事件のこともっと詳しく知りたいから。犯人の目星はついてるんですか？きっと異常者の犯行ですよね。だってオータン言ってましたもん、死体はひどい姿で馬の上に縛り付けられてたって。だとしたら犯人は。オータン、動画撮って。え？いいから早く。伊達さん！お願い伊達さん、私を置いていかないで。え？私、伊達さんに捨てられたらもう生きていけない。お前、何を。オータン、撮ってくれた？怒ってるんじゃない、誓ってるんだ。いつかお前を東京湾に沈めてやるって。沈むのは慣れてる、俺の仕事だからな。ん？伊達さん、警視庁の刑事さんなんでしょ？この動画が拡散されたら大変なことになっちゃうだろうな。
ウドストレージに上がっちゃってますから。さっき言ったじゃないですか、私を現場に連れて行くこと。そしたらこの動画は削除してあげます。伊達、松下真由美が言ってたこと覚えてるか？この女はやはり魔女だ。すごいっすね。それは半端ねえな。答えとしては0点だ。いいんですよ、ネットアイドルは素の自分を出した方がウケるので。ネットアイドル？あれ、オータンから聞いてないですか？私基本的にはネットを中心に活動してるアイドルなんですよ。歌ってみたとか踊ってみたとかゲーム実況とかそんな感じのやつを配信してて、伊達さんはイクラマンふとしって知ってますか？マップ内にブロックを配置し、さまざまな物体を構築して楽しむサンドボックスゲームの名作のことだ。最近は特にその実況に力を入れてるんです。じゃあテレビとかには出られるわけないじゃないですか、私みたいな三流アイドル。地下やローカルとも違って箱でライブやったりとかもしないですし。最初は自宅で動画配信サービスを使って普通に生放送してたんです。そしたら自分で言うのもなんなんですけど、ちょっこす人気が出ちゃって、いろんなとこからうちの事務所に来ませんか的なやつが。そのうちの一つがレムニスだったと。ちょっと違うかも。ん？実はうちの母レムニスの社長と古くからの知り合いなんですよ。沖浦と？はい、それでいろいろと相談に乗ってもらったりして。ほら、芸能事務所って言ってもうさんくさいところとかいかがわしいところとかいっぱいあったりするじゃないですか。私も母もそういうの全然わからなかったから。そしたら沖浦さんが、なんならうちで面倒見てあげてもいいけどって。なんでそんなことを聞くんですか？いや、アイドルとファンの関係にしちゃやけに慣れ慣れしすぎると思ってな。オータンは特別なんですよ。さっきも言いましたけど、私にとってのヒーローみたいなものですから。ヒーローね。なんていうか、本当に仲のいい友達ですよ。一緒に映画行ったり
結構聞いてもらったりしてるんです。年は6つも離れてるんですけどね。でも全然そんな感じがしなくって、聞きたいこと聞きたいこと。そうだ、刑事さんの仕事って楽しいですか？さあどうだろうな。俺は刑事になったことがないからわからん。え？でも伊達さんは警視庁の。ああ確かに俺は警視庁の人間だ。だが刑事部に所属してるわけじゃないんだよ。だったらどこに？さあな。教えてくださいよ。おい何をしてる？さっきの動画ばらまいてやろうと思って。よせやめろ。じゃあ教えてくれますか？待て、よくよく考えてみたらお前だってヤバいんじゃないのか？何がですか？さっきの動画の件だよ。お前一応アイドルなんだろ？あの動画が拡散しちまったらお前だってまずいことに。別にいいんです。どうして？だって私近いうちに死んじゃうから。え？私予知能力があるんです。だから自分がいつ死ぬかも分かってて。冗談ですよ。別に真に受けてなんかいない。とにかく私は刺し違える覚悟ですから。教えてくれないなら本当にばらまきますよ。俺は警視庁の特殊捜査班アビスってところに所属してる。おい伊達、しょうがないだろ。アビスって何ですか？アドバンストブレインインベスティゲーションスクワッド。公には明かされていない秘密の組織だ。わー、なんかかっこいいですね。誰にも言うなよ。口が裂けても言いません。エジプトの女神イシスに誓って。ところでお前の本名まだ聞かせてもらってなかったな。知りたいですか？教えたくないならそれでも。イリスです。サガン・イリス。変わった名前でしょ？せっせっせーのよいよいよい。神社の神主さんがみかんの種をまきました。しましたか？あ、いや別に。あの伊達さんですよね？ああ。この子は重要参考人だ。ですです。通らせてもらうぞ。はあ。園内の倉庫に保管されていたものだ。ここに忍び込んだ悪ガキどもがふざけて建てたらしい。白と黒のクマ、お仕置きされたりしないですよね。何の話だ。
私が好きなゲームにそういうクマが出てくるんです。ベンチなんて世界中から消えてしまえばいいんだ。どうしたんだ突然。伊達さん、あんなところに電話ボックスが。あれは制御室だ。係員がメリーゴーランドを動かしたり止めたりするための場所だよ。そんなガチで返されても。あまり芳しくないですね。この辺りはくまなく調べてみたんですが、犯人に結びつきそうな手がかりは何も。死体発見時の状況を見せてくれ。何か気になることでも。証拠の死因は不完全面部をアイスピックでめった刺しにされたことによる失血死。当然のごとく大量の出血をしてたはずだ。うむ。だが見ろ、馬には一滴の血がついていない。見つかった時からそうだった。確かに拭い取った痕跡も見当たらないな。つまり、いつだよ。そもそも電話ボックスという存在を知っている時点で年齢詐称の疑いが。そうだ。だとすると儀式殺人って可能性も。どっかの秘密めいた宗教団体が信奉する神あるいは悪魔に対して生贄を捧げるべく今回の猟奇的な殺人を行ったとかね。三角頭巾をかぶった怪しげなメンバーたちがこの馬の周りをぐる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 と回りながらじゅんぐりじゅんぐりに犠牲者に対して刃物を突き刺していった。見事な想像力だが根拠はあるのか。あります。じゃあ聞かせてもらおうか。馬は英語でホースって言うでしょ。ホルスと語感が似てるじゃないですか。あ、知りませんか。ホルスっていうのはエジプト神話に登場する
天空と太陽の神のことです。その右目はラーの目と呼ばれ、太陽の象徴とされています。左目の方はウジャトの目、月の象徴とされていて、これをモチーフにしてデザインされたものがあの有名なプロビデンスの目なんですよ。プロビデンスの目、これのことだ。なるほどな。あのピラミッドのてっぺんにある目のことか。1ドル札の裏にも書かれてる。そうです。で、このプロビデンスの目はフリーメイソンやイルミナティのシンボルとも言われていて、ね、つながったでしょ。どこがだよ。小さい頃はありますが、閉鎖されてからは一度も。だってここカバサキ地区って立ち入り禁止区域でしょ。一般の人はこの区域には入っちゃいけないことになってるはずで。この遊園地ブルームパークはカバサキ地区に存在する。閉鎖されたのは今から8年前。当時近くのケミカルプラントで大規模な爆発事故があり、飛散した有害な化学物質によってこの辺り一帯の土地は汚染されてしまった。これを受けて政府は近隣の住民に対して避難勧告を発令。同時にカバサキ地区の全体を立ち入り禁止区域として指定した。ここが閉園となったのはそのためだ。だが樺崎地区へと至る全ての道路を警官が見張ってるわけじゃない。抜け道ならいくらでもあるし、対岸から船で上陸することも可能だ。避難勧告を無視してここに居座り続けてる連中もいるしな。その人たちって体の方は。さあな、仮に何かあったとしても自己責任だろう。じゃあ私たちは。大丈夫だ。付近の除染作業はほぼ終わってる。化学物質の濃度は人体に影響のないレベルにまで低下。ここでマラソンしたって死ぬことはないから安心しろ。でも立ち入り禁止の指定はまだ解かれてないんですよね。一応法的にはな。だからマスコミの連中もここには来られない。いつもより静かで助かるよ。私、オータンから聞いたんです。死体の左目にアイスピックが突き刺さってたって。ホルス、プロビデンスの目、左目。これってどう考えても儀式的な意味があるとしか。待て。アイスピックが突き刺さってた。うん。死体の左目に。はい。太田がそう言ってたのか。そうですけど、どうかしましたか。我々が現着した時には死体の左目にアイスピックはなかった。だが今の話が確かなら、太田と水木がやってきた時には左目に。ということは。水木。なあイリス、何を探してるんだか知らないが、そんなことをしても無駄だと思うぞ。どうしてですか。この辺り一帯は警官たちがくまなく調べ回ったんだ。だが犯人に関する手がかりは何も見つからなかった。見つかってたらとっくに相棒のところに報告が来てるはずだからな。相棒。俺のパートナー、相棒のことだよ。そんな人どこにもいないじゃないですか。いるんだよ、すぐ目の前に。ダメだ。そもそも一般人をこんなところに連れてきてる時点で問題なんだからな。もう分かりましたよ。おい
どうした？大丈夫か？もしかしてつわりかな？え？冗談ですよ。だって私未経験だし。乗れ。車で家まで送ってやる。わーい、やった。お前体重はいくつだ？女性にそういうことは聞きます？48キロだ。なるほど、48か。背負っただけでわかるんですか？まあな。